来ました。これがチーズうまとまチキン定食でございます。うまそうですね。糸ですね。チーズが糸を引いて、じゃあチーズタワー。こんにちは。そしてこんばんは。のみすけ調理師のおしゃべりです。いつも見ていただいてありがとうございます。今回は松屋さんにやってまいりました。ちょっとね、私個人的なことなんですけども、腸カメラを飲んだらですね、ポリープが見つかって切除しましたので、1週間禁酒と言われてしまいましたので、お茶で失礼いたします。視聴者様乾杯。視聴者様に幸あれ。お茶かって感じですけども、今日の目的なんですけども、2023年12月5日から新発売になりました、うまとまチキンを食べにやってまいりました。3ヶ月ぐらい前ですかね、うまとまハンバーグっていうのがあって、とても美味しかったので、多分同じソースでハンバーグがチキンに変わっただけと思うんですよね。まあその時もそうだったんですが、それにチーズを加えたチーズうまとまチキン定食というのを食べてみたいと思います。もしうまとまハンバーグの動画が見つけ出せたら、ここにね参考で、見ていただけるようにしますね。ました。これがチーズうまとまチキン定食でございます。うまそうですね。これをビールなしで食べるんですか、私が。まあね、しょうがないです。1週間の辛抱でございますので、ビールでどうして飲んで、はい、整いました。まずね、これを見ていただこうと思うんですが、結構ね、ガーリックの匂いがすごいですね。で、溶けてるチーズと溶けかけのチーズと、チーズ何種類かかかってるみたいですね。で、どうなんですかね、半熟卵とかでしょうかね。で、このうまとまソースがあって、で、下にチキンが入ってるんでしょうね。これは多分ね、先ほど言いましたけど、うまともハンバーグと一緒だと思うんですけど、もし一緒なら、酸味がね、すごい美味しいソースだったんですよ。まずはじゃあまあ、ソース。うまともソースとチキン。うん。美味しい。同じですね。酸味が強くて、で、今回は、たまたまハンバーグの時ちょっと記憶にないですけど、結構ガーリックの感じが強いですね。ではでは、うわ、糸です。チーズが糸を引いて、じゃあチーズタワー。さあそうしましたら、うまとまソースチキンチーズいただきます。めちゃめちゃうまい。これはおー、チーズタワーもいいですね。すいません、これはこうでしょうか。はい、すごい、こうでしょう、こうでしょう、こうでしょう。いただきます。うん、めっちゃうまい。うん、このうまとまソースには
トマトのハンバーグのソースですけど、このチキン、これは松屋の名作ゴロゴロチキンカレーのチキンのカットと一緒ですね。ありゃりゃりゃ、いいとこ取りですか。チキンの存在をはっきり出していただきます。ご飯おかわりしちゃいました。そらしちゃいますよね。いつもはこれビール飲んでるわけでね。よし、ちょっとお腹空いてるのが落ち着いたので、落ち着きながら食べましょう。いや今日バイト上がりでね、めちゃめちゃ腹減ってた。子供みたいな食べ方だし、はい、やってしまいましたよ。変形版 TKG 潰します。どう、あーいいですねこれ。さあ潰れた卵とうまとまのソースでございますね。うん、おいしい。あのこの結構ニンニクのね風味がね、この組み合わせに合ってますね。うん、でここにチーズ、チキン、ああ一口でいけますかねこれ。さすがにでかい。うん、うん、もう大満足の味。うん、あれ言っていいですか、あれ。もう最近あんまり流行ってないみたいですけど、ブラボー。あー、ごちそうさまでした。今回は2023年12月5日に発売されましたうまとまチキン。今回いただいたのはチーズうまとまチキンですけどもね、もう絶賛というかもう大おすすめでございます。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。